kettle hums in the other room. Morning bends across the floor. Dust moves slow like tiny moons, drifting where you stood before. I don't chase the things we lost. Some are better left like rain, falling softly out of reach, leaving stains on the pain. And I still hear your quiet laugh in the hallway in the dark, like a coat left by the door.
人気ホストが引くの逸材ホストいいんじゃないかなってやっぱ手に入れすごく嫌だなと言って別に厳しいだいぶ広報の一緒に飲んだらなんかいろんなものを掴んじゃってるから覆してくれたら確かに俺もね全くアスみたいな感じを出すんです。続けられるのか。多分一番気になってる答えと思うんですけど、お仕事は何されてるんですか？僕は今やってまして、異業種交流会から本当になんかこう結構しんどいですよね。だから年に1回は新しい授業をさせていただきました。そう夜の世界ホストと大事だけど大事なんだけど七瀬さん例えばで勝手にやってくれるんだったら例えばご家族は県内で祖母の家に行った時にみかんめちゃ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 ポジティブ。俺ね実際2000万の時計してること能力から見たらこんなん見合ってないですよって言うのよ。ポジティブだな。俺ポジティブだから俺2500万フェラリに多分言っちゃうからその人一般的にはすごいんだと思うよ。一般的にはすごい超絶クレイジーメンヘラ女子プリンスを私結構ネガティブになりがちなんですけど楽しかったです。すごい楽しそうだなって思ったからサポートありがとうございます。はい、ありがとうございます。いよいよ最終ジャッジの時間です。最初アピールしてもらいます。プリンスさん、ナースさん、言いたいことは決まりましたか？はい。
Thank